注意。本動画には推しの子155話、ハッピーエンドまでのネタバレが含まれ、大体の物語を知っていることが前提のお話となっています。まだ見ていない方はブラウザバックし、本編を確認してからご視聴ください。スマホアプリアンジェン、ジャンププラス、にて原則的に最初の1回だけ全話無料で閲覧できるので、必要があればチェックしてみてください。それでは、ゆっくりしていってね。前回の154話で、本当は愛さんに愛されていると知った神木くんへのダメージはでかく、その場にうずくまり。ようやく立ち上がった彼は、愛のために自分なりにできることをしに行くと残して去っていき。アクアマリンくんとルビーさんの復讐は終わりを迎えました。なんやかんや言ってここまで来た感慨深さから、ちょっと切なくなりますね。神木くんの顔はまともに映りませんでしたが、これはやはり愛さんのことを理解せず、死に追いやった後悔から涙していたからでしょうか。ルビーさんは神木くんを許す道を選び、神木くんは去りましたが、彼を引き止めようとしたことや、瞳に黒星が浮かんでいることから思うところはあり、迷いを抱えている様子でアクアマリンくんと共に帰路に着きました。そんな二人を宮右衛門が出迎え、苦労をねぎらい抱擁し、ルビーさんの瞳が白星になって、きっと心から復讐心を捨て去ることができたのかなという印象で、この一連の描写が本当に良かったです。アクアマリンくんとルビーさんがちびっこの時、愛さんが亡くなって、二人に本当に私の子供になりませんかと言った時にも同じようなシーンがあるのですが、あの時の宮右衛門は、二人の母親は愛さんしかいない、私のことを母親だなんて思わなくてもいい。と言っていて、母親と認めてもらえるかわからない不安からか、アクアマリンくんを抱きしめる描写がありませんでした。しかし今回は、誰かのために頑張ってきたんでしょう。いつもみたいに、ずっと、不器用で優しい私の自慢の息子、とアクアマリンくんも抱きしめていて。なんと言いますかこう、宮右衛門がようやく自分のことを母親だと認めることができて、ほとんど形だけだった家族が本当の意味で家族になったように感じられて、心に来るものがありました。サリナちゃん時代に、母から愛されなかったトラウマを抱えていたルビーさんも、きっと救われたはず。映画15年の嘘は、私たち家族が過去と決着を作るための作品と言っていましたが、しっかりと決着をつけ、前を向いて未来へ進めるようになったことでしょう。久々に宮右衛門の母親らしい面が見られたのももちろん良かったですし、復讐を終える決定打になったっぽいのも素晴らしいです。アクアマリンくんもルビーさんも転生前は家族とうまくいっておらず、転生後には母を奪われ苦しんだ二人が、新たな母親を得て救われましたね。推しの子第1話のタイトルは母と子ですから、母と子に始まり母と子で終わる物語だったと言えるでしょう。さすが赤坂先生。なんと美しい最終回だろうか。納得のいかないこともちらほらありましたが、終わり良ければ全て良しです。と思ったら来週以降もまだ続きがありますし、それ以前255話すらまだ終わっていなかったので、とりあえず続きに関して感想考察をば。黒川茜さんは髪をバッサリ切っていて、まるで初登場時のようでした。切った理由は、もう愛の真似はしなくていいと思ったからとのこと。なるほど、恋愛リアリティショーの後、茜さんは髪を伸ばしていましたが、これは愛さん由来だったのですね。全然気がつきませんでした。初めて真似した時以降も愛さんについて研究を重ねていたようですし、これは納得です。説明される前のページでは、アクアマリンくんに助けられた時の髪型だから、今度は私が助ける番だという意を込めたのかなとか一瞬思いましたが。それなら、アクアマリンくん史上最高の名言。いや、名言の、やれるもんならやってみろ、黒川茜の時に切るはずですし、そもそも助けようにも復讐は終わっていましたね。ともあれ黒川茜さんの髪型については、
長い方が好きだったのでちょっと寂しい思いがあります。推しの子で美しいシーンを10個あげろと言われたら、すべてロングアカネさんのシーンで埋まるくらい素敵で、なんとなく作画にも力が入っている印象でした。また、個人的に黒川あかねさんは推しの子のサイコホラー担当だと思っているので、新しい髪型はさっぱりしすぎていて快活な印象があり、ホラー担当には合わないかなという懸念もあります。ホラー描写の時は、長い方がミステリアスな不気味さがあって映えると思うのですよね。特に重曹をアクアマリンくんとくっつけるために、重曹の家に押しかけガン詰めし恐怖させたシーンなんかは、恐ろしい女感を出すにあたって、長い髪がいい仕事をしたと感じていました。髪をバッサリ切ったのは、愛さんの真似からの脱却ということで、成長とも取れるのでしょうがないですし、新しい黒川あかねさんももちろん素敵ですが、やはり少し寂しいところです。当然のことながら、黒川あかねさんは新しい髪型を披露するために、アクアマリンくんに会いに来たわけではありません。アクアマリンくん曰く、菅野陽介、片寄せ由良、天宮五郎、これらの死に直接関わった人物がもう一人いるとのことで、黒川あかねさんは神木くんが元凶と考えると辻褄が合わないと考え、このままハッピーエンドでは終わらないことに気がつき会いに来たのでした。これについての疑問なのですが、どうしてアクアマリンくんは片寄せ由良さんの死を知っているのだろうか。片寄せ由良さんは15年の嘘で愛さん役のオファーが届くはずだったが、神木くん登場とともに亡くなり、音信不通になったということが明かされてそれっきりだったはずなので、おそらく世間的には行方不明扱いと思われます。これは一体どういうことなのだろうか。映画撮影の裏で捜索が進んでいて、すでに遺体は見つかりニュースになっていたのか、知らぬ間に神木くんに聞いていたのか、殺したのは神木くんじゃなくアクアマリンくんだったのか、せっかくだからめちゃくちゃやってみたのか、謎である。いずれにしても彼らの殺害については、理由が明かされることなく放置されたまま終わるんじゃないかという不安もありましたが、今後取り上げられそうでよかったです。投げやり面後で済ますようなことはなさそうで一安心。今回の最後で3人の殺害に関わっていそうなのは、QB 小町メンバーのニノということが明らかになりました。ゴミ屋敷みたいな部屋で B 小町の楽曲であるサインは B を聴きながら、自分と愛さん以外のメンバーを塗りつぶしたポスターを眺め、明らかに常軌を逸している様子が描かれていた彼女は、今後また誰かを殺すのではないかと思われるのですが、一体誰を殺すのだろうか。愛さんの信者であるニノが殺しそうな候補として、パッと思いついたのは次の3人。1、アクアマリンくん。愛さんに子供がいるという大切な秘密を公開したことで、愛さんが完璧で究極のアイドルという幻想が完全に崩れ去った。2、ルビーさん。ニノは愛を超える存在なんて娘だとしても許せないですもんね。と作中で言っていたことから、愛さんを超えることを夢見るルビーさんを殺してもおかしくないかも。また、映画15年の嘘でルビーさんは友達との喧嘩で涙を流し、愛さんが最強で無敵のアイドルという、幻想が壊れるかのようなアドリブ演技をし、そこには本物の愛さんの感情が宿っていたかのような描かれ方だったので、あれが本物の愛さんだと認めたくないから殺すということも考えられます。3、重曹。愛さんがアイドルとして大人気なのに対し、自分はそれほど売れず嫉妬して仲たがいしたのに。同じような境遇の重曹はルビーさんと友達のままで、嫉妬して殺す可能性はなくはないと思います。が、これはあんまなさそう。パッと思いついたのはこんなところですが、大切な人を奪ってやろう的な考えに至った場合、候補は広がるので何とも言えませんね。正直現状にノアポットで感があるので黒幕だとしたら、やや拍子抜けではあるのですが、面白そうなのは間違いないので要注目ですね。赤坂先生も、
現状のニノがそこまでラスボスの風格があるキャラでないことはわかってると思うので、個人的には誰々が黒幕とかではなく、業界の闇全体が悲劇を生んだという方向に持ち込むパターンを予想してますが、どうなることやら。ところで、話は黒川茜さんの髪型の話題に戻るのですが、ニノの髪型は髪を切った黒川茜さんに似てるような印象を受けないでしょうか。これって愛さんの研究の一環として髪を伸ばしていたのと同様に、ニノの研究をするために切ったということはないでしょうかね。だとしたらニノの心理は茜さんに読まれているはずなので、絶対的不利は否めないような気がします。しかしニノは一度茜さんを警戒する素振りは見せてるので、何かしらの対策をするかも。ある意味ニノがどうやって茜さんを攻略するのかも見物ですね。ということで今回はここまでとなります。155話の前半は本当に素晴らしくて、これが最終回でいいんじゃないかとすら思い、今後の話は打足になりかねないんじゃないかと不安を覚えてしまいましたが、やはりなんだかんだ面白そうで、今後も目が離せませんね。ご視聴ありがとうございました。次も絶対見てくれよな。